あなたがどのようなスポーツマンタイプおしゃれさんタイプエッジタイプですあなたは平凡なたは紳士なのですロマジンなのですかモテてモテてしょうがな本当によろしいのですかなるほどあなたの人となりを把握いたしました ミリタリー、興味ありませんかはい、私は一年の天塚パタコと申します新しくミリタリー研究会を申請しようと朝からこの場所で部員募集のビラを配っていたのです くどくだなんてハレンチな人ねおはよう別に好きで話してるわけじゃないわただちょっと用事があっただけ昨日妹がマヤが帰ってきたわうに手が伸びたね 結構伸びたのにさあもういいでしょマヤ行きましょうただいまおにぃあむむむ。 やらこのお方、幼なじみの姉妹と疎遠になってしまわれているご様子先輩あなたに天使の祝福がありますように具体的には明日の朝あたりに。 ここからが私の腕の見せ所ですターゲットの名前はふどくほうだ今まで異性と付きあった経験なし優柔不断な典型的装飾系男子とまったくどうしようもない人間ですねでもそんなあなた様をこのエリート天使である私が幸せにして差し上げます これまでの練習の成果で今の私は百発百中先輩のような失態は犯しませんよおあれは悪魔学校の生徒もしかして同じターゲットを狙っているのですかはいはい、女神様ですもしもし、エコロですあ、エコロちゃんどう 試験は順調に進んでる同じターゲットを悪魔学校の生徒が狙っていますターゲットの重複は起こらないように調整されているはずではなかったのですかあら、それはおそらく補修ね補修ですかこの時期に悪魔学校の生徒が地上にいるということは10 8個補修だわちなみにエコロちゃんも今回の成績が悪ければ冬に補修が… <laughs> こうなればあの悪魔より先にターゲットにやをってもう槍を構えてるえっと12やよしいっけってあっチャージスイッチが入れっぱなしわわたしは。 とんでもないことをしてしまいました悪魔は逃げたようですねはあよかったで出されたんですね ちょっと、いくら先輩でも抜け駆けは許しませんわ放大先輩と付き合うのはこの私です落ち着いて聞いてください放大様彼女たちは放大様の体からあふれる魅惑のモテオーラによってメロメロ状態 覚えていますか敏感な場所を狙いすまし撃つのです 私が説明いたしますやはり私が見えるようですね今のあなたこう様は眼力が強化され普段見えないものが見えるようになっているのです私はエコロ人間に愛を運ぶキューピッドつまりは天使ですまあ見習いなんですが 持ってすぎああそれは私の先輩天使の仕業ですね先輩はやればできるお方ですのにちょっとうっかり屋さんなところがありますのであの時はせっかく私が人間界まで降りてきてフォローしてあげたのにその後の補修でまたやらかしちゃうから未だにあんな罰をまったく先輩は本当に私がいないとダメダメさんで。 いたたししました私たち天使学校3年生の卒業試験は女神様から指定された人間にモテ期を与えることなのです私の担当は砲台様でしたのであなたに愛の矢を放つはずだったのですがあ悪魔からの妨害がありまして誤って超強力なチャージショットを打ち込んでしまったのです通常 一度のモテキに使う矢は一発限りだというのに今回放ったチャージショットの威力は通常の矢の32発分あはい今の放題様は人生の全モテキが今日というたった1日にギュギュッと凝縮されている状態なのです今日の太陽が 沈んでしまう前に本命の女性に告白を成功させて両思いにならなければ明日からは異性だけではなく同性かつては動物からも恋愛感情を持たれることは一生ありえませんなんと薄い反応ですかこれが草食系というものなのでしょうかもっと期待を持ってください 違いますエリング天使である私に失敗などあるはずありません悪魔そう全ては悪魔のせいなんですその通りです人間にしては物分かりがいいですねでは早速私に煌大様が思いを寄せる人をお教えください はうということはかつてはいたということですね。 それは確かに脈はなさそうですねダメだったとそれで諦めたとまったく何というヘタレ人間ですかしょうがないですねこれからのためにも一つドキドキモードを試しておきましょう タレな放題様を助けてくれる神聖なる妙義ですおっとちょうどいい具合に女の子が告白に来ましたよ試しに昇天させてみましょうつべこべ言わずにやっちゃいますよドキドキフィールド展開うーん 直伝の天使の見業愛の奇跡ですどうやーさあ砲台様あなたと結ばれるべき運命の相手を探しましょう運命の相手とは何かビビッとくるものがあるはずです運命の相手がそうでないかエリート天使の私が見極めて差し上げます エリートはエリートなんですでは放題様、くれぐれも女の子の告白は受けないように気をつけてくださいもし精神力がなくなれば告白された女の子と結ばれてしまうことになってしまいます何と言ってもあなたの恋路は本日限りのワンチャンス最終売れ残りセールですその場の場勢いに流されて でもない方と結ばれてしまうと後が大変ですよ。 姿はーダ様にしか見えないようになっておりますのでまあそのようなものですわかったなら運命の相手を求めて校内をうろつきましょう今さら何を言っていますか女の子を昇天させて回るのですからやることは不審者そのものですよ納得していただけたようですねそれでは出発です ビビッとくる方は見当たりませんねああでもきっと大丈夫ですよ統計によれば運命の相手は学生時代に出会うのが50%と最も多いのです待ちなさーい逃がさない を開けなさいもうあ,あなたのせいで取り逃がしちゃったじゃないボーダイとも大丈夫今のが悪魔です それにモテオーラがきいていないようですがじーなるほどここにあくまみえてるやっぱり見えるのねあんたそうなのね うだい驚かずに聞いてほしいんだけど私たちの家は代々悪魔ハンターをやっている家系なの私ももちろんマヤも悪魔ハンターなのなるほど噂には聞いたことがありますそういった才能を持って生まれそれを生りまいとする人間の一族がまれにあるとフェロモンが聞いていないのも おそらくは悪魔ハンターとしての血筋の力なのでしょう私の姿までは見えていないようですが人間にしてはなかなかの力を持っているようですね悪魔ハンターは危険な仕事普通の人たちを巻き込むわけにはいかないわうちのしきたり本家で修行 家族以外との連絡も禁止教えられなくてごめんねそそれはえっとあなたに悪魔ハンターのことを嗅ぎ回られたくなかったのよ。 悪魔が見えるってことは悪魔ハンターの素質があるのかもしれないわねえダイ、今日一日私たちを手伝ってみないそしたらゆくゆくは一緒におしどり悪魔ハンターとして。 でしょ先ほどはああ言いましたが運命を自分以外の手で決められてあなたは満足しますか胸に手を当てて考えてみてくださいあなたが本当に好きなのは愛しているのはどなたですかもういいもう知らない放題なんてどっか行っちゃえしのぶちゃん待って。 に困ったことあったら言って。できること協力するからじゃあね。放題様ここはズバッと覚悟を決めて運命を自分の手で選び取るのです。ルートを選んでください。 ありますかそれにするんですか